はい、こんにちは、こんばんは。お元気でしょうか。屋外でマスクを外すことって多いですか？まあ、外すことがありますかっていう感じなんですけど、私は、まあ、人混みが少ない神社さんだったりとかだと、ちょっと外す。まあ、その他のところでもね、人混みが多いところはちょっと外さないでいるけど、その時と場所に、その、まあ場所と時間帯によっては、外している時もある。さっき言った通り、その神社さんで、その明治神宮とかさ、その靖国神社とか、そういう大きめの誰もが知っているような、その鶴岡八幡宮とかだと、していることが多い、することが多いかな。その他のその中小企業じゃないけど、中小の小さめな神社だったり、人気がまあある程度大きいけど、朝の時間帯とかで、ほとんど人がいない時だと、まあ、外すことが多いかな。まあ、基本的には外してないことが多いかもしれないけど。でもまあ、人それぞれだよね。もう、マスクしなくてもいいんじゃねっていう人がいるよね、だんだんと。電車なんかでは、まあ、電車とね、バスはちょっと知ってみようかなっていう人もいるけど、基本的に街中とかだと、外してるっていう人もいるし、一応ね、その予備としてマスクは、なんか言われたらなんか嫌だからっていうことで、持っていることは持ってるけども、まあ外してることが多いかなっていう人もいるかもね。でもまあ私は、なんかそれが、マスクをするっていうのが、癖付けしちゃってる部分があるから、なんか外すとなんか嫌だなって思う部分がある。まあ、その、脅迫観念じゃないけど、ね。そういうのがあるかなっていう感じかな。家の中はね、してません。あくまでも外に行くときだけに、こう、マスクをしているっていうことが多いかな。多分、ほとんどの人が、そういう人だと思うんだけど、やっぱ、ね、気になる人は、家でもしてるかもしんないし、その、お外でね、働いてる人がいるんで、やっぱその人たちがね、お家に帰ってくると、やっぱその、ウイルスとか気になるんで、っていうことで、やっぱり、お家でもしてるっていう人もいるのかな。まあ、あくまでも私のイメージなんでね。イメージなんで、まあ、そういう風に言ってますけど。でもまあ、本当にテレビなんかでも、ね、その、見てると、ほとんどの人が、本土の人がやっぱ、マスクしてるかなーっていう感じかな。まあもちろん、そのテレビ局の方でインタビューするときに、申し訳ないけど、マスクしてくださいみたいな感じで言ってる可能性はありますけどね。まあそれはテレビ局の、まあね、それが、テレビ局の判断でやっているっていう場合もあるし、
そうだね、マスクをしている人が多いかなっていう感じ。で、マスクね、一応、うちはね、2箱セットになってて、1000円ぐらいで売ってるやつを、Amazon さんだったりとかで買ってます。Amazon さんかロハコで買っています。前はね、その幅広のやつ、今使ってるのは、耳にかけるところがさ、幅広の、耳が痛くないような感じのものだったりするんだけど、その耳にかけるところと、そのマスクに、を、こう、くっついてる場所がさ、もう何回か使うと、本当は何回か使っちゃいけないんだろうけどさ、菌がね、やっぱりいろいろとくっついたりしてて、ちょっと、取れちゃったりしそうだし、この前もやっぱね、しちゃったんだよね。剥がれちゃったんで、なんかちょっと弱いなぁとか思って、この前、ロハコで、ちょっとね、買うものがあったんで、そのついでに、マスクも2箱セットで、1000円ぐらいかな、1000円ぐらいのものを買いました。それはもう本当にゴムの、丸ゴムっていうか、ヘアゴムで使うような感じのものを買いました。なんかそっちの方が安心感があるというか、ね、前から使ってるような感じなんで。でもまあ、その、レース用っていうか、ガーゼみたいな、ね、耳かけっていうか、耳にかけるやつは、すごく悪いわけじゃないんだけど、たまたまその、マスクと、の、なんか、ね、そういうのが、そういうのがって、言い方おかしいけど、なんか外れちゃったんで、なんか吸着が弱いっていうのかな。まあ数枚ね、その予備として自分のカバンの中に入ってるんで、ちょっと良かったなぁと思うし、それがたまたま車の中で取れちゃったんで、まあそれが一番良かったのかなと思う。皆さんどうでしょうかね。もしね、よろしければご意見いただけたらと思います。以上です。